40歳からの美容法ってあってな。これな、40歳ってどんな年齢か言ったら、一気に筋力と代謝が落ちるから、たるんだり、シワとかシミができたりすんねんな。そやから30代までは、持って生まれたポテンシャルのまま生きてきても、まあまあ綺麗な状態で保てるんやけど、40歳からはな、手間とお金をかけとかんと綺麗に保たれへんようになってくんねんな。ほなな、今度な、具体的にな、どんなことをしたらいいか言ったら、まずな、弱った筋肉を復活させるために、美容針をしたらええねやんか。ほんで次に代謝を上げるために、ポレーションで成長因子を入れてあげたり、レチノールが入ってるコスメを使ったらええねんな。これだけでな、人ってな、加齢によってお顔に起こるネガティブな現象はリセットできるし、なんやったらな、継続してやり続けたら、20代、30代の頃よりも美しくなれんねやんか。せやからな、これからな、なんか老化予防したいけど、何から始めたらええか分からへんって方は、とりあえず今言うた3つやっといて。